はい、こんにちは。英語講師の岡崎です。今日は2つの品質イディオムを学んでいきましょう。映像とともに成り立ちなどの解説を聞くことで脳に刻み込んでいきましょう。映画や海外ドラマで耳にするもの、大学入試にも出たことがあるものを取り上げていきます。まず1つ目は Beat around the bush、 直訳は茂みの周りを叩くですが、狩りの時に獲物が潜んでいそうな茂みの周りを叩いて追い出したことから遠回しに言うという意味で使われます。直接茂みに突っ込んでいくのではなく周りから叩いていくんですね。海外ドラマのビッグバンセオリーでは Don't beat around the bush、 遠回しに言うな、つまりはっきり言えという意味で使われていました。2つ目は Knock on wood、 直訳は木を軽く叩くですが、木に宿っている精霊の加護を願うことから良いことが起こりますように、また悪いことが起こりませんようにという意味で使われます。実際にこの表現が使われるときは木でできたものをコンコンとノックしながら言うことが多いです。映画トゥルーロマンスではテレビ番組のオーディションに参加した男性がうまくいきますようにという意味でノックしながらノックオンウッドと言っていました。イギリス英語ではタッチュードが使われるので、舞台でも有名なキャッツではドアの縁に触れながらタッチュードというシーンがあります。はい、今回はこれで終了です。今回この動画には入れていませんが、実際の映画のシーンを見るとイメージしやすくなります。ぜひ映画を見て探してみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。僕も優勝できるようにノックオンとして結果を待ちたいと思います。ご視聴ありがとうございました。